人でも知らねえただ滑り世界レベルの自分ちホームステイネタフリでドロヘドロネタフリじゃねえよマジメタボコズカレー戦アディクトでもよ返し飯猫くらのゲロボーイウイルスにやられる前にフェイクニュースでヘトヘト免疫下がるよゲイフーそろそろ買い時ステイホーム強気な口調と正反対みんなも超心配こんなのそうみたいヤバめの現実フレーキンタイめっちゃ遊びたいイかれた世界でクールに生きる超接近 fucking bullshit No thank you body don't even think about it うちで看病達成ことやめたらかっけ収まったらゲストで歓迎シャンペンよりボカで勘弁お待たせ散歩に行こうかマイメン